まーた一段と俺のピチューが可愛くなっちまったからお前らに紹介するぜ。で、ピチューの動画何回か上げてると思うんですけど、まあね、毎回俺とピチューがイチャイチャしてるだけで、ピチューのね、実際にどうやって使うかみたいなの一切ね、説明したことないので、まあ今回はね、実際ね、ピチューを皆さんも使って、俺にね、俺のピチューを可愛いと思ってピチューを使ってくれてる皆さん、実際ね、ピチューを使ってみて、最強キャラなのに本音じゃんみたいなね、鈴木福みたいなこと思ってると思うんですけど、まあやっぱね、ピチューというとね、まあやっぱキャラ性能自体は高いんですけど、まあ適当に使ったらいいキャラじゃないと。まあいかんせんね、スマブラで一番ね、軽いっていう、デメリットがある上での、まあ、矛と盾、最弱な矛と最強の盾を、ん違う、最強の矛と最強の、ん可愛いってことだよ、ピチューが一番。ということで、横スマッシュがなんとドンキーより飛びます。あのドンキーの、もう、よし、はいしゃみたいな、横スマッシュよりもよく。で、まあ、こういう、序盤のね、リードした時の立ち回りなんですけど、まあ、とにかく電気ショックを巻く。で、電気ショックやるときは、小ジャンプ、メテオも関係ないと。しっかりね、方向スティック入れて、でなかなかピカチュウと違って、はみ出しちゃうんだよ、上に。で、投げは基本下投げ。で、空面つなげて、二段空面。本ねえじゃん。はい、本気出します。ああいうふうにね、今、事故ってね、死んでしまうところはやっぱピチューがね、弱いと言われる、弱いというか、弱いと思ってしまう人の、ああいう時に、なんでこんなすぐ死んでしまうのみたいな、思ってしまう。どうする、ピチュー。実況続ける？まだ。続けようか。聞いてみる、相手に。やる？許さねえ。一発はくれてやる。電気ショック巻きながら、まあ、この辺のパーセントも全然負けれるキャラなんで、まあ、相手は完全に勝利を確信してのナメプラだと思うんですよ。上で下強と上強を どれだけうまく使うか。あと空母てかもう全部強い、全部強い、全部強いんだよ。わざとにかく食ってもいいんだよ。でメテオをかましていく、で2段メテオをかましていく、で前後世界で持っていく。指がねかじかんでる時期と冬はちょっと弱いっていう特性があるんですけど、さあ体に雷を、そして2段雷をメテオ。危ない、セミマル、危ねえ、レシタスまで落つと。いやこれもうこんだけ飛んでしまうと思わない、端から端って信じられますか皆さん。でこれぐらいのパーセントの時は、まあ電気ショック巻きながら相手の様子を見つつ、空ごとね、空前で差し込みながら、まあ牽制していく。でこのパーセントはもうね、どんどん食らってもあんま変わらないので、まあ電気ショックで火ダメとかね、あんま恐れず自分がダメージを食らってしまう技よりもリスクよりもリターンの方がでかい。それがね、このピッチっていういいキャラなんですよ。これだけ電気ショック巻いただけで、もうどれだけ、ね、パーセントもね、5分に戻ってきてるでしょうかっていう。上か下かの選択で、これ下から戻ってくるっていう選択なので、空砲を挟んでいく。で上がりに回避を見で、全てが外れたら死にます。いきました、こういう風にいいですね。で復帰時に容易に、もうお前たちの教えることは何もない、トシさん対戦よろしくお願いします、まあ、ということで、現環境最強キャラ、まあね、まあ、ピチューの他にもやっぱマルス、ルキナ、マルスでね、ルキナ、デイジー、ピーチ、まあ、ウルフ、ボックス、まあ、そのあたりだと思いますけど、まあね、そういうやつにもどのようにして勝っていくか、そいつらにも果たして強いのかっていう、まあ、ピーキーな分ね、安定性はないんですけど、まあ、使いこなせればこういうキャラにも勝てる、まあ、こういうちゃんと動けるタイプのデイジー、まあ、低空飛行をさせない、そのための電気ショック、はい、行くぞピチュー、俺がお前のこと扱ってきてるよ、さあ出て、まあ、空前とね、バースト力はね、相手やばいんで、まあ、それから株に当たりにくいっていう、まあ、飛びやすい代わりに株に、火力を稼がれにくいっていう、コンボとあれがあるんでね。ちなみにピチューは脱出掴みが長いです、他のキャラよりも。なんで、ね、こういう相手を通り過ぎてしまう時もあれば、回避キャンセル脱出掴みっていうのがあるんだけど、まあめんどくさいから自分で調べてください。ちなみに俺もよく理解してません。危ないです。で、メテオを挟んでいく。危ない。いや、強すぎやべ、しかも自陣かぶる。あ、防いだった。あの、株と株のコラボレーションされちゃった。ピチューもなんと株のコラボレーションがあります。株投げからの、飛ばなすぎ株。非力なところも可愛い。さあ、メテオを当てて。メテオを当てた後の展開は上投げ。無理。その飛んでるとね、掴みたいんだよね。こういう時は、まあ、下投げから、はい、空母を繋げていく。多分下からの腹筋になるんで、そこにね、空母を合わせていきたかったが、無理でした。おじいちゃんガム、おじいちゃんガム、捨てて、いや、あわよくばキャッチ。え、これどうしよう。あ、大事に使ってくるタイプ掴む。やべえ、あれ、あれ、OK、何もなかったのか、OK、ガード削りしてるのも高いから。もうこれ、ガンガンね、空前挟んでた、空前空母を挟んで、デイジーピーチはもう突っ込んじゃっていくもん。さあジャスガから空前が入っていく、でもう一回空前が入っていく、でこれで相手もおお、これで今のでバーストしてできてしまうあたり、まあ、さすがの威力といったところ、まあ、振ってそうもないので、ね、この空後空上ループっていうのがあるんですけど、まあ、入る入らないはなんか敵依存のところあるんで、正直ねあまりおすすめはしない。最後まで当てきっちゃった方がいいみたいな時もねあったりなかったりと。でこの伝言世界はクソ危ない、まあ、クソなね動きをして相手にね隙のでかい攻撃をさせるっていう。さあ雷だから隙がない。でたまに挟む横尾が可愛い、危ない。上気をつなげて空母までつなげていく。これ3大体3個分ぐらいね攻撃つながるんで、でこういう時にあ
割り込みました。ジャスが腕が短くてかお前そんなクリームパンかよお前。あべあべ、どっちが死んでもおかしくない場所。さあメテオから雷入ってからね。さあ何が起きたか分かったでしょうか皆さん。僕には分からない。ちなみにちょっと今日ちょっとテンション高めです。ピチューなんで、ピチューの日はだいたいテンション高いんで。さあ当たんないよと。スタンディダンヒット、はい、ジャンプ読み、あ雷当たったでしょ。ステレススカートすんのお前。さあ2回繋いでいって、回避側に当てる。ドケット続きたわね、ロマンだったけど、まあそれは無理と。クーニュートラル、クーニュートラル、クーニュートラル判定負けするときだから基本空港で固めていって、さあ身長が低いせいでだあれが掴みが入らない。さあ繋げて繋げて雷までは入らないと。さあ途中に突然出てくるドケット続き、絶対かわされるんだけど、ガードさせたいんだけどな。あれケツケツケツ、危ない。キラピアで殺されるから、あ空港挟んでいく。これでねそのまま落ちていって死ぬんで、さらにそれだけじゃないと。おシオンさん対戦よろしくお願いします。あれピチュー俺と同じぐらい可愛くなってきたな最近。まあ、これゲームウォッチみたいに舐め腐ったキャラは、まああのね、ああこれ電撃吸収してる悪いやつですね。まあ、コンボがね入りづらい、そういう的にはねどうやって対処しようって、もうこれは早期決戦です。これね、こういう軽量級同士の戦いってね、先にリード奪われた方が負けちゃうので。さあメテオがなかなか入りづらいキャラなので、まあ、バースト力はね、バースト力っていうか、まあ、フットビーズがすごい高くて軽いのでピチュと同じぐらいなので、こういうキャラはもうガンガンねいっちゃっていいです。これ死にかねは知らないからさすがに。そこに雷を挟んで、あ、ちょっと待って、下火やろうと思ったら下で出しちゃった。そこ、そういうところも可愛い。出て後隙が分かりづらいよこいつ。あ、出た出た、この上火をね、困ったら上火出たんですけど、よし、分かった分かってる、うわー分かってる。次上火した時にジャスがして、鍵に対してジャスがしましょう。こいつ、あ、上火してるよ、分かってる分かってる。で、これ返して、あ、下島、あ、もう無理で、つまんねえんだよな、そんな考え方。あ、雷、お、合わせていったんだけどな、今いた。さあ、どっちがね、先にしようか。あの、やばい、川越主婦の固め方やばいっすよ。理不尽な上様をパナってくる気がするので、こういう時ね、一旦距離を取って冷静に状況を見始める。で、多分そろそろ下 B を挟んでくると思います。あ、話は戻った。あ、上、無理だ。危ない俺の上、ドラゴン危ない。さすがにね、相手のガーキャン上 B じゃ死なないよと。そろそろ、ね、あの、下 B で、あの、吸収してくると思う。あ、それダウンで入んないか。ジャス側から、空号。復帰ルート絞り。何が起きた上 B で死なないって言ったじゃん、ピッチュ。俺が悪いの？ガード仕切られる。キモいキモいキモい、うざい。ゲームアンドウォッチの煽り性能ほんと高いんだよ。さあ貯められて、はい目だよ。さあジャンプ当てて、空後、あーシタスマよくわからないけど全て繋がる。ああいうになんかあの雷空下当たった後はね雷に繋がるんですけど、なんか本当たりまで当たらないんですよね。さあ2段ヒットジャス入んねえかニュートラル A の軽く悲しいな。やばい、アティックは貯められたら俺の人生終わる。さあ繋げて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 、もう一回繋げて、あーくそジャスが来たけど多段だから。さあたまには上投げから雷へ、あくそ、うん掲載どリダン何でか分かんない。さあでいつの間にかダメージレーションが勝ってると。そしてもう相手はジャンプがないよって、その後復旧しかたずるい。こいつ上火押した後も動けるからどうしよう。おおなんかそれ強すぎあんな空前バーするから、ね、これ先行されたらまずい。先行されたらまずいって言ったじゃん。あと1回吸収されたらまずいって言ったじゃん。やばい、ずるい。あ、入る入る、オッケーオッケー。掴んだ後に変にね、攻撃せずに瞬時に上投げすることによって、ベクトルずらしがしづらいから、まあ、特にオンラインなんで。水溜めちゃった、どうしようどうしよう、まあ、このパーセントなら死にました。どうしよう、死ぬわこれ。いや、死ぬ死ぬ死ぬ。まあ、でもあれ、溜めさせてしまったのは自分の責任なので、これに当たるようなやつはまあ二流と、うん。このバケツに当たるようでやったら、もうスマッシュブラザーズ向いてないので。はい、ククさん、対戦よろしくお願いします。まあ今のところまあ一度も負けてないあたりやはりピチュー、さすがのピチューといったところでしょうか。であとまあ一番教えなければいけないことを忘れていたんですが、あー遠距離キャラね、まあ、遠距離キャラとの対処法、まあそれはね、まあ、とにかく突っ張ることになります。まあ、相手に飛び道具を出させる隙すらないぐらいピチューは突っ込みます。はい、一発で掴んで、もう掴んでしまったらもうこちらのペース。そこから相手はねどのようにしてピチューのねペースを乱すことができるか。電撃でこれクロスが2戦あたりちょっと痛いんですけど、まあ、その相性もね関係ないよというところがまあピチューの強み。まあ一見これねボコボコにされてるように見えますけど、まあ、そんなことはないぞと。まあ、この程度でピチューは滅びないぞと。さあジャンプ残しちゃって、さあ相手の後ろに回っていく。さあここからどうしようと。さあこっちが逆に、あこうなってしまったら相手はね飛び道具で僕を殺すことができないんだよね。今度はねこちらが飛び道具のターンです。はい、でこういう時に相手は焦って焦って前に出てきます。これもねかいくぐっていくのがロケット続き。さあ逆方向にやってしまった。さあ空砲復帰力のない相手、あ忘れていけないのこれ。
これをやって相手を油断させます。相手を油断させるのとイライラさせるの二重の効果があって、もうこれも やり得なんですよね。特にね、他にやったことで、ほらもう一気になんか流れが変わるの、このピチピチやると。急にね、流れが変わるんですよ。絶対にやり得なんですよね。さあ、このまま。煽りではないんですよ、ちなみに。あー。ピチューに限りこれは煽りじゃないです。なんと、これやってれば横スマにも当たらない。やれよ、横スマ。なんで下強なんだよ。リヒターのね、下強で死んでしまうあたりも可愛いです。他のキャラだったら絶対知らない。でも、復帰ルート限られてるから、あのね、あの、チェ、ワイヤー復帰に対しては、急降下空母でね、そのまま落とせるので、まあ、それでラスト締めていきたいかなって思います。はい、さあ、圧倒的不利だった状況が、まあ、あの、ピチピチの前から一気にね、優勢な状況に変わりました。なので、皆さんもね、ぜひね、僕にやったら切れましたね。さあ、クロスで、電気ショックでクロスを追い払っていって、さあ、ジャンプ読み、あー、忘れてた、ジャンプ読みで、カメラ出したのに、なんか、ボー、忘れロケットできました。でも、そこも可愛い。ジャンプ読み。あ、今、本当てでもね、これ2択、なんか3分の2殺せるみたいな、そういうタクもね悪くないんじゃないかなみたいな。さあ、ここでピチピチの前、さあ、これで横スマッシュよけてくる。クロスはよけないね。さあ、回避しきって、さあ、気をつけなければいけないのは斧ですね。さあ、上投げ、あ、入る、確定。はい、どうもピチです。ボルボトさん、対戦よろしくお願いします。あー、ロイみたいな一発逆転インファイター、もう剣士キャラがね、ちょっとね、ピッチ辛いところがあるんですけど、まあ、それもね、あの、難なく流していきましょう。さあ、まずは相手が遠距離キャラ、近距離キャラなので、ね、まあ、飛び道具がないことをいいことにね、まあ、電気ショック主体で、さあ、ジャストガード、コンボ、手動、一発、で、雷まで繋げていく。あー、今、その若い日に雷本当てを当てたかったんですけど、まあ、そこまでうまくはいかないと。さあ、一発当たった後に腕が短い、クリームパン、かわいい。もう一回、直当てするのと電気ショック走ってるので、そこのダメージ違うんで、ね、そこはね、皆さん覚えておいてください。後ろ側からいい展開、雷を当てていけないと、はい、今のね、即座にやったら相手のね、ジャンプに噛み合ってね、メテオそのまま入っちゃうみたいな、まあ、こういう時とかそのままメテオを当てていくと、まあ、そういうね、おしゃれなプレイもできますよっていうのが、まあ、このピチューだね。上からも下からも全てに対応している、まあ、それがね、ピチューのいいところなんですよね。さあ、下投げ、上、雷、はい、本当て、で、電極、まあ、投げて、何が起こった、なんで、はい、切り離された、はい、電極の時が可愛いと。クマへ、このもうとにかく足を上げる、もうジャスガも大事、ケンシキャラジャスガして半角取らないと、なんとね、リーチが短いからどんどん危ない危ない、あ、本当だったら死んでるみたいな。何、ちょっと待って、ロケット続きの足が刺さりましたね、地上に刺さって抜けなかったです。さあ、ステップしたスマで、まあ上からの回避、あー、さすがにもう学習しましたね、はみ出ちゃったってよって、まあよく話しましたね。さあ、空ニュートラル、さあ、空ニュートラル、そして、さあ、空ニュートラル、そして、さあ、空ニュートラル、そして、空ゴロ上で、たまにやる、あ、ちょ意味わかんない、意味わかんない、流れ悪す、こういう不穏な動きをしてくる相手にはね、もうガーキャン空母を、ね、挟みつつ、で、こういう時はね、今相手多分下からの復帰、メテオを恐れて最速ウェビを出したんですが、まあ、それも見てから対処を言うと、さあ、この不穏なやってくるのにもコンボを一発当てて、一発当てて、一発当てて、雷まで繋がらないと、繋がらなくても、雷がね、後ろ背中を回ってくるんで、それでいいんですよ。さあ、はい、空を一発当てて、はい、空を、はい、一発当てて、はい、空を、あ、これ覚えましたね、攻撃を、僕の空をループに対処してきたやつは、次のね、方向性に移動させます。次にシフトさせます。はい、空を、あ、これ対応してきましたね。はい、メテオ。あの、空をから、あ、なんでもないです。あ、もっと横スマで殺します。嘘です。あとはそうですね、まあ、このぐらいのパーセントですと、上京指導の、いた、カス当たりでも死ぬ当たりやはりピチュー。植木を指導のジャンプピカチュウ&、そして植木を指導のデスン、そして植木を、全然うまくいかないじゃん。ネファレムさん、対戦よろしくお願いします。ピチュ、はじめまして、ピチュです。よかったら高評価チャンネル登録お願いします。ピチュ、この試合に勝ったらスパちゃん欲しい。ピチュ一発、あー、もう怖いピチュー、こんなんかのおじさんみたいな魔王みたいな怖いピチュー、一発当てるピチュー、当てるピチュー、コンボ挟むピチュー、怖いピチュー、届かないピチュー、痛いピチュー、危ないピチュー、空振るピチューね、電気ショック直当てから空ニュートラル、うーん、ロケット続き出ちゃうピチューよ。ニュートラル空母、ニュートラル空母、ニュートラル空母って何ピチューよ。ニュートラル空母、危ないピチューね、下火がやってくるって分かりきってる時はそんな無茶なことしないピチューよ。さあ、近づいてみるピチューよ、怖かったら近づいてみるピチューよ。あ、こいつ弱いポケモンピチュ、こいつ、こいつ弱い、弱い、種族値低いピチュ、こいつドサイドンみたいな種族値してるピチュね、これニュートラル DA、 このまま復帰はさせないピチュよ。空軍を挟んでいく、
ガノンドルフの、ガノンドルフとかキャプテンファルコンみたいな掴むやつには僕の空母が刺さるピッチよ。投げて下からッキー分かってる、空母するだけ。そしたら声に一瞬だけ掴む、ブワもう攻撃するなピッチ、許さないピッチ。今の僕の尻を見てもうぜえ、許さないピッチ。そんな空前ブンブン、スマッシュブンブンが当たるほど僕は甘くないピッチよ。僕は誰だと思ってるピチ、現環境最強ポケモンの一匹ですピュ。ガノンドルフとキャプテンマルコみたいな復帰にはメテオを当てていくだけピチ。まあ怖いピチ、勇士さん対戦よろしくお願いしますピチ。また怖いやつでピチ。よかったら高評価よろしくお願いしますピチ。僕のことが可愛いと思ったら高評価よろしくお願いしますピチ。なんで僕こんなでかいやつばっか回転しなきゃ、コンボが入りづらいピチの、こういうやつはスーパーアーマーがあるから弱攻撃がね肉体化されるピチよ。あー抱きつかれたピチュー、やめてほしいピチュー。チャンネル登録よろしくお願いしますピチュー。チャンネル登録してくれた中から抽選で3名様に電気アンマ、略して電マをプレゼントするピチュー。さあこれどうするピチュー、かお茶飯しちゃったピチュー、てへっ。許さないピチュー。僕たまに頑張りすぎてああいう風に電光石火が、ああいう風に電光石火になっちゃって、ああいう風に電光石火がなっちゃうんだ。クッパみたいなタイプにはコンボをつなげるよりもとにかく早期決戦を。リードされてるときはまずいピチからね。これまっすぐ飛ぶピチよ。後ろ側でお尻でめくってもピチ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 、お尻でめくってもちゃんと方向、自分が向いてる方向に飛んでくれる。そこが僕のいいところ。さあコンボ指導、一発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 、まだ入るピチよ、まだ入るピチよ、これまだ入るピチよ。まあまた掴まれたピチを許す、カクカクピチュ、若干カクつくピチュ、一発あ、しまった、ミスった、嘘です。空母ループつなげて、空母ループのやり方ってやつみんなに教えるピッチュ。なんか全然飛ばないピッチュ、ブサイクピッチュこいつ、なんかこいつなんかブサイクピッチュ、許さないピッチュ。みんなの応援のためにも絶対に負けられないんだから、回避潰し、メテオで読めてるんだよ、上からの復帰簡単に読めちゃうピッチュ。さあジャスガから空前、間に合わない、もう一回もう一回、すぐそれ挟んでくるピッチュね。あ、読まれたピチュ、まるで裸の僕を見られてるかのよ。なんかすごい掴む、あぶら届かないピチュ、やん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 、読んでたピチュのに死なないピチュ、次食らったら死ぬピチュ、まずい、非常にまずいピチュ、非常にまずいピチュ、非常にまずいピチュ、これだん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 、助けて、まだ死なない、よし危ないし、この試合絶対勝つピッチュ、ものにするピッチュ、この試合に勝てないよじゃ僕は一流のアイドルにはなれないピッチュ。メテオするだけ、メテオするだけ、またこいつピッチュ。ユウヒさん対戦よろしくお願いします。もうこれは分からすしかないピッチュで、僕の本気を見せて君をボコボコにして今日は終わるピッチュ、痛いピッチュ、さっきやられた屈辱返すピッチュ、コンボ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 、一発一発、もし君は下回避してくれて分かってるから、もう一回続ける、そのまま続けるピチュ、回避しても届くピチュ、回避しても空母ループにつなげるピチュ、次はなかなかつながらないピチュね、メテオが決まるピチュ、お出ちゃったね今。よく見たら可愛いピチュね、こいつなんか僕といい線張ってるんじゃないピチュ、すぐラグい、当てて入るピチュね、ヘディングからヘッドマット全て完璧ピチュ。さあこのまま3体するピチュよ、一発当てて一発当てて、さあ回避につなげ、尻尾が長いピチュ、一発、さらにメテオはそのまま早期決戦、そしてメテオ、あ助けるピチュよ、助けないピチュもんね、ピチュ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 、重量級は大変ピチュね、飛ばないピチュよ、本当に3体するピチュ、空母ループメテオ、空母ループメテオ、なかなか空母ループが決まらないピチュね、これ空母ループ入るんじゃないってピチュ、あピュー死なないピチュもんね、ピュー知らないピチモンね、危なかったピチね、一発、まあ、これで終わりピチね、はい見てよ、危ないピチ、危ないピチ、痛いピチ、痛いピチ、プンスコプンプンプン、プンスコビーム、ピチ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 、燃やすなピチ、キモいピチュ、キモいピチュ、許さないピチュ、僕の最大の火力のやつを受け切れるかな。
もう一度。重いピッチ、重いピッチ。マジで死ぬんだけど。危ない。危ねえって。やめなされ。え？え？え？危ない。やだ。ああ、なんで。死ね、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 うらぁ。なんかピチューが一戦ぐらいアイテムアリをやりたがってたから、その意思を尊重してお前を気持ちよくさせてから終わるぜ。さあ、なんかポルターガイストリュカが出てきたか。当てる、無理。出た、隙がないビギ。お前ピチューを氷漬けにするようなことがあったら、お前ルザミーネって一緒か。お前も所詮ピカチュウを氷冷凍保存しやがって。危ない危ない。無限回転ピチュー、無限トレンドピチュー、無限回転ピチュー。ああひどいひどいひどい。危ない、永久凍結されたとか。凍結って言葉が一番怖い。あ、知らないか。でも残ってない。マジか、回避出ちゃった。なんか今親指、この親指当たりません。爆破とあれもやって、そんな好きないぜ。そう、忘れちゃう忘れちゃう。プラマイゼロ、むしろもうプラあげろ。これ何がやった、突撃狙い撃つ。分かってんだよ、ピチュー最大のセレモニーホール。カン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 、危な、行くと思ったよな。すいませんでした、ほんとすいませんでした。で、あーくそ、使えやとか言って。え、大丈夫、当たんない。俺のビジュアルなら全ておかしく弱すぎ、笑った。それ雷当たるのでは。あ、当たんなかった、もったいねー。ピュー、許さねえ。キャッチしてるよ、そんな無理。なんかいる。うわ、俺の劣化版全てを見切る。はい、最強すぎ、笑った。お前にも食らわしてやるよ、どれぐらいの威力か果たして。あ、もうケイシー連れ去ってくかと思った、びっくりした。ケシーが困ってるよ。あ、痛い。ケシー、あ、お前そんな残酷なポケモンだったのか。お前知らなかった、あいつあんな残酷なやつだったのか。ガード割っちゃい、痛っ、跳ね返すね。あー、土星さん、ヘイホー。すげえ、次から次へと俺の仲間が集まってくる。モンスターボール、次は何、コンロ。さあ、今度凍るのはお前だぜ。凍って直った瞬間にロケット続きが飛んでくる。あ、月下からじゃちなみに止められないのがこの俺。